前、お前怒られるぞ。進め。一歩ずつでいい。こいつやはりできるな。あの野郎に会いたいな。あれはいい策だったな。味方でよかったぜ。番に向いてそうだ。早く。ここはこいつに任せて、俺たちは帰ろうぜ。
足が騒いでる。を集めて海へ出るぞ。少しでいいから踏み込んで。どの海賊よりもうまいじゃねえか。前を向くんだ。明日は今日と違う風を。消えろ。丘にいるのも飽きたな。
思いました。道中気をつけよ。どうぞ何かのお役に立ててください。このご恩忘れません。よく戦ってくれた。多勢に無勢かと思いきや、まさか全て討ち取るとは。助かった。石膏は生かしておくな。必ずや猛虎を退かせよう。襲いに行けって戦から帰ったばかりです。それは戦だ。休みたいな。大高のところに訴えたらどうだ。人と入ってる場合か。身を守りたいなら勘弁しろ。一番の守りは猛虎殿に近寄らないことだろう。だから島の至るところに弓の稽古場がある。お前みたいな男を鍛えるためにな。外してくれ。行ってみようかね。いさかいか。大したことじゃない。あんたに礼を言わなきゃね。大高を討ち取り、天蔵のことを許してやったろ。大高のことはいい。だが天蔵は息を血で怪我したくなかった。そうはいかないんだ。猛虎の船が沖に出てる。手下の腹を満たせる食い物を積んでるから、ぜひ奪いたい。悪名高い侍の手を借りたいと。あんたの父ほどじゃないさ。わずかな食料のため手下の命を危ぶみ、かつての敵を頼るのか。誠の狙いを申せ。娘だよ。肝心なのは娘だな。ああ、それが本心だ。もしや手下は全て娘を救うためだと知らんのか。知られれば騒ぎになる。争いが起きでもしたら大高族が気に乗じる。娘だけは失いたくない。手下と乗り込み、あの子を救ってくれ。頼むよ。分かった。手を貸そう。 ありがとう。出立は日の出。それまでは宴に加わるか船で休みな。今は楽しんでおけ。日の出に立つぞ。大高が死んだって本当か？一杯飲めよ。嗅いだことのない匂いだな。ここじゃそれが酒なんだよ、堺陣。酔いたい気分なんだろう。俺の秘蔵の酒で我慢しろ。毒を盛るなら強くしておけ。大高の毒を生き抜いたのだぞ。
そう案ずるなら俺も付き合ってやる。何に乾杯する？この息に。猛虎の船は財宝を積んでるんだと。ふっ、頭の言うことだろう。嘘なのか。頭は何か隠してやがる。前も同じことがあったが、その時は兄弟が死んだ。なんだその顔は。亡霊でも見たのかよ。え、あんたも賭けなよ。五か、叔父上とたしなんだな。参加するにはちと遅かったが、銭をかけるには遅くねえ。さあどちらにする？白か黒か。黒にしよう。よし来た、後で寄りな。どちらが勝つかね。秋宇の船たっぷり積んでそうだ。柱がいねえな。バカ言え、宴に出なかったことあるか。一度だけ、あの後だ。おい、人がいるぞ。船で休むか。見てろって、あいつは侍衆を連れて息に戻ってくるぞ。石を奪えってのが妙なんだ。どうしてあの船にだけ執着する。敵はすでに動き出してる。言い争ってる時か。柱、答えてくれ。断る、答える筋はない。ジン、口を出すな。柱の味方は誰だ。俺たちか、人斬りの息子か。お前にもみんなにも、私は身を粉にして勤めてきた。船の支度を急げ。仰せのままに。手下を浜で待たせてる。行くよ。気に病むでないぞ。ああ、もうすぐ時に会えるしね。顔は似ておるか。他の捕虜と見分けられなくては困る。顎は似てるね。目も似てる。あとは。なんだ。今どんな顔になったんだろう。行くとせも会ってない。親がそばにおらんのは難儀だ。子供はいる？いや、父上だけだが、よく知らん。本心は決して見せぬ人だった。存外あの人斬りと私は差異がないのかもしれないね。ああ、俺もだ。石膏だ、斬るなよ。ヤス、どうだい。あいつら荷を積んでるところです。気づかれてませんね。見つかれば沖に退かれる。逃がしやしない。いつでも砲を燃やせる。旧兵が配置についた。船に忍び寄り不意をつこう。荷は一つも傷つけるな。
その案に乗ろうか。先駆けを務めるならね。船を奪え、一人も生きて返すな。決して運べるだけ荷を運べ。娘はどこだ。こんなところに。トキ、待たせてごめんね。この子は薬で心を病んでる。私が迂闊に渡したばかりに。薬が強く中毒になったか。私は気づきもしなかった。時が幾人も手下を殺すまでは。仲間殺しは死罪、私の掟さ。娘でさえも。だけど逃がした。手下はみんな怒ってね。去る者も恨む者もいた。自らの掟を破ったのはあの日で最後。でもなくした者は戻らぬ。己を責めてはならん。一度この子に会った。思いがけず見かけたんだけど、夢うつつで糞尿にまみれて幾日もさまよってたんだろうね。不意に腹が立ったんだ。で、ただ立ち去った。連れて帰らずに。まだ間に合う。船から降ろそう。ああ、こいつは驚いた。
てめえの娘を助けるためだったのか。俺の兄弟を殺した女だぞ。トキはその罪を十分に償っただろう。十分、一人で納得するな。だが礼を言え。そいつの喉をかっ切る前に別れくらい言わせてやるよ。この娘を今殺せるのは鬼だけだ。てめえにゆかりのない女だろ。いや、もうある。私に従う気のある奴は下がりな。ネズミはこの手で殺す。死体を海に沈めとけ。あやつに味方する者は少なかった。お主は慕われておるのだな。私も驚かされたよ。トキは人を殺した。誰かの父、兄弟、夫を親子じゃなかったら許しはしなかった。それでも許された。娘も心はここにないけど、体はここで今でも苦しんでる。そばにいてやりたい。ありがとう、ジン。心安く過ごせ。天造のせいで何だ。